事件です。チャット GPT を使ったプログラミングがすごすぎてヤバいです。チャット GPT を超ざっくり説明すると、チャット形式で会話できる AI です。今回はチャット GPT と会話しながらポケモン対戦風のゲームが作れるか、を実際に試してみました。早速作成の様子を見てみましょう。こちらがチャット GPT の操作画面です。ここにチャットを入れると会話が開始します。例えばまずは挨拶してみましょう。送信をクリック。こんな感じで会話できます。いろんな面白い会話が YouTube でも上がってますね。では本題のポケモンゲームのプログラミングをお願いしてみましょう。こんな感じでプログラムを返事してくれます。すごいですよね。できた完成品がこちらです。早速作ってもらったプログラムを実験しましょう。ここのボタンでプログラムがコピーできます。画像が必要みたいなので、適当に画像を用意します。最後にプログラムを動かす環境を用意します。今回はこちらのビジュアルスタジオコードという環境を用意しました。こちらのボタンを押すとゲームが立ち上がります。とりあえず試してみます。お、なんかそれっぽく見えますね。ただポケモンの名前が文字化けしてたり、メッセージが出てこなかったり、修正したい部分がいろいろありました。ちゃんと作ろうとするとキリがないので、今回は10回くらいチャット GPT と対話して、どれくらい完成度を上げられるか実験してみます。対話の様子はダイジェストでどうぞ。ゴーレンカイナー舞台の極み大丈夫ということで、小1時間くらいで作ってみました。早速完成品を見てみましょう。それではチャット GPT で出したプログラムで作ったポケモン風ゲームです。こちらのボタンを押すと開始します。果たしてどれくらいの完成度になってるでしょうか。ご卓はここまで、ポチッとな。お、音が入ると一気にそれっぽくなりますね。ここからボタンを押して攻撃していきます。ランダムでダメージを与えて、相手からも攻撃されるようにしてます。技選択なしですが、雰囲気は出てますね。やばい、ピカチュウ負けちゃうかも。あっぷな。ギリギリぴったりで倒しました。勝利しました。単純なゲームですが、小1時間でここまでできるのはすごいですね。しかもほとんどチャットしてるだけなので片手間でもできちゃいそうです。いかがだったでしょうか。今回はチャット GPT を使って簡単なポケモン対戦ゲームを作れるか実験しました。チャット GPT を使うと今まで難しそうに思えたプログラムも手軽にできちゃいそうです。ただ、チャットの仕方が悪いと思ったようなプログラムにならなかったり、ちゃんと使いこなすにはコツがありそうです。このあたりをゲームなど作りながらまったり動画で報告していきたいと思います。ぜひチャンネル登録してまた見に来てください。ではまた。